あの封筒の中に書かれたものを借りてゴールすればよいのじゃな。これは何やらみんな驚いておるな。ちなみに借り物リストは全部衣服になってます。なので借りた服に着替えてゴールしてくださいね。フレイムハートさん、ちょっと急いで。待ってください。そう焦らずに。焦ってませんわ。ただ急いでいるだけですわよ。さあ早く脱いでくださいまし。ほら綺麗なピンク。何を見てるんですか。そこはまあ意外な下着を。生徒といえども許せない発言です。さあ終わりましたわ。私はまだダメ。ひどいメイドだな。しとやかさのかけらもない。アンパリアー、ワイら男のドリームを返ちょっときつくて恥ずかしい。せ。すげえ攻撃。普段露出が少ないからね。お次は二人三脚です。なんというかすでにオチが見えておる感じのメンバーじゃな。正直結果はもう全然全くこれっぽっちも期待してないから、とにかく無事にゴールしような。何を言ってるんですか。やるからには勝つために頑張るべきです。そんなの日野さんらしくないですよ。勝てる見込みがあるならそうしたいよ、俺だって。よーい。一歩目からこれかよ。これは不可抗力だって。こんなことするつもりは。まったく呆れて物が言えませんわね。こんな大舞台であんなことをするなんて。だからあれはわざとじゃなくて。分かったものじゃありませんわ。あら、仲間割れですか？この調子だと次の徒競走は楽勝ですね。あまり早く決着がついてもつまらないですし、せいぜいあがいて最後まで楽しませてください。では失礼します。言いましたわね。見てらっしゃい。その無礼な笑顔を無様な泣き顔にして差し上げますわ。ったくさすがにちょっと熱くなりすぎだろう。たかが遊園地のチケットになんでそんなに必死になるんだ。何を言ってますの。全ての元凶はあなたが。え？とにかくあの方にだけは負けたくないんです。お前の負けず嫌いは誰よりも俺が一番よく知ってるつもりだけど、今回はちょっとお前らしくないぞ。あら、私らしくって？クールにというか、熱いところは見せずに勝つっていうか。なのに今回は闘志むき出しじゃねえか。どうしたんだ？そうね、秋春の言う通りかも。でも今回はどうしても負けられないの。絶対に譲れないものがあるのです。絶対に譲れないものがあるから。位置について。よーい。
ようやく分かったんだ。なぜこんなにムカムカするのか。全てはあの人がいるから。あの人を倒さなければ私は私でなくなってしまう。勝負ですわフレームハートさん。 I'm sorry